お疲れちゃんです。ラットです。ということで、今回もね、クラッシュロイヤルやっていくんですけど、今ね、なんと世界7位というわけで、なんか僕、昔ね、7位世界でフィニッシュ取ったことあるんですけど、まあ、7位好かれてるのかな？わかんないですけど、はい、まあ、適当ね、そこ。というわけで、まあ、こっからね、マルチ、もうね、ここまで来たら、どうせなら1位行きたいよねっていうわけで、まあ、グローバル1位と70ぐらいしか差がないんで、まあ、3戦やれば、まあ、20、25ぐらいで、ギリいけるのかわかんないですけど、やっていきたいなと思います。で、まあ、デッキね、ウォールブレーカーのデッキでいきたいと思います。はい、というわけで、ね、ちょっと、まあ、やっぱダクネ多いんだよね。ダクネ多い。まあ、どの動画でも言ってるダクネ多い。うん、僕ではダクネ嫌いなんで、ダクネアンチなんでね。はい。まあ、ダクネアンチとしてこれからもやっていくんでね、ぜひ。今、ヤナアメがね、ぶっ刺さってるよって感じですね。ダクネには。うん。で、まあ、そうですね。なんか、環境どうなのみたいなのたまに聞かれるんですけど、てか最近。なんか、何でもいますね、今。本当に。なんか、ファルチがめちゃくちゃ強かった時は、まあ、ファルチにやっぱ弱いラバであったり、そのファルチデッキって、ファルチプラススケルトンとかの編成が多くて、その陸系がね、そう、スケがちょっと多かったんで、プリンスが刺さらないっていうので、ジャイとか減ってたんですけど、まあジャイもちょくちょくいますし、まあラバも、ラバはもう多いまであるんですね、今。結構ラバとかゴレがすごい多いかなとは思います。ラバゴレ環境。シャッシャッシャー、スキャーミザップ。スキャーミザップはね、なんか相性良さそうなんだけど、間のデッキわかんないですね。あ相性良さそうって思ったんですけどね。ファイボかって。ファイボは辛いよね。でもザップ使ったんですよね。そう。うれ！ああ、気合型に。まあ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 。ファイボザップ。コウモリ、スキャーミー。なんかすげえデッキだな。こまごまとしてますね。ここ逆サイいっちゃいます。よいしょ。まあ、高回転でディガーでコツコツと削ってきて、ザップかな？うん。で、まあ、ファイヤーボール持ってるのがね、若干嫌い。ここ一回飛ばして、ネクストのスケで、守ります。バルキリーでもよかったんですけど、バルキリー咲いちゃうよりは、まあ、この1コースだけで守れる方がね、まあ、お得だよねっていう。スパーキーかよ。嫌いだわ。スパーキー嫌いなんですよね。嫌いにニット多すぎやんって感じなんですけど。これね、スケかなんか欲しいっすね。ちょっと。ないので、ウォールブレーカーで挟みます。で、ボムタワー残したい。え？なんで？なんで？ん？オーブ！オブノー！ぶんねえよ、今、スパーキー横に連れて、入らない事件だったもん。入らないっていうか、ボムタワーに撃とうとせず、タワーに撃とうとしてましたもん、相手のスパーキー。いや、これね、ちょっとむずいんですよ。いや、むずいんだよ、これ。逆サイ攻めて、ね、いや、これ難しい。最近ちょっと待って、動画でおねえかするんだけど、ちょっとだけ。いや、本当にそんなの全くないんですよ、僕は。いや、ここね、一回防衛だな。オッケー、まあ、ザップ使ったから、次のコウモリは生きるんですけど。で、マジアチも結局ファイヤーボール打たれちゃうんですよね。それがね、嫌い。まだボムタワーに相手打ちたいみたいなところあるでしょうから。オッケーオッケー、コウモリ、スケが生きてる。オッケーオッケー、オッケーオッケー、いい防衛だよ、俺。あ、このコウモリ一体だけ生きて。いいよ、俺。ちょっと待って、いいぞ。いいぞー。よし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 。よくわかんねえけど。よくわかんねえんだけどな、今のは。まあまあ、落ち着け。一番落ち着いて焦ってるのは俺。よしよしよし。いいよ。ここも早めにコウモリ出して、2周目でね。ここディガーでも削りいく。オッケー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 。これね、バイバイ。よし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 、お願い、あと耐えて、よいしょ。え？勝っちゃっていいの？本当に。ね、なんかね、ちょっと気分いいっすね。よし。さあ、ないでしょうかね、マジで。しかも、トロフィー結構相手の人高かったんですよね。よし、26もらえてます。え？え？バグか？まあまあ、焦るなよ。来るぞ。来たー！一面ですね。初めの画面。はい、4いきましたね。まあ、次勝てば、まあ、18もらって、
3位かな、 SK ゲーミングの OP さんも選手ですね。これ世界大会出てました。この人あのダクネ12で、まあ、ヒーラーは完走してるんで、あの特別機能でね、ダクネ12であの世界2位まで行ってましたね。今は3位なんですけど、行っちゃうよ。よしよしよし、次勝てば世界3位ですね。いやこれはいけますよ。ちょっとにやけが止まんないっすね。あ、来た。さあジョン、ジョンやんけ、あの行き別れのみたいな、よくありそうですけど、 C だね、適当、ごめんなさい。うわーマジ、このねウォールブレイカーを完封するコウモリを出すのはねうまい。あ、わかりました。ジョン君はホグバレル、ホグ枯渇でございます。うんふん、多分ね、多分ですけど、多分ホグ枯渇で、なんとマジックアーチを処理するコス、あの4コスのスペルがないです、この人は。全然違うかも。うん、なんかすごい、すごい、なんか、感じで言ったけど全然違うかも。いや、俺の知ってるジョンじゃねえ、このデッキ。俺の知ってるジョンにはな、入ってねえんだよな。うわぁ、すげえ、ボムタワー回ってねえの分かってんだな。雪玉？ファイブもあんのかい。いや、でもそんなにコスト使っちゃうと、うん。雪玉だったんで、スケアーチャーでしたよね。スケ雪玉とかで完封すんなよ、お前。お前、俺が言ったことすんじゃねえよ。まあまあまあ。ディガーのダメージが入っていますよと。で、アーチャースケ、あ、出た、あれだ、クエイクだ。いや、でも雪玉だった。いや、雪玉、いや、ファイブだったな。ちょっとね、リーグというか世界大会でもよく使えた、あの、クエイクホグだと思っちゃって、テンション上がっちゃいました。ごめんね。ファイブだったんで、もうマジックアーチャーケツから出しても、ファイボール打たれるだけでダメージ受けるだけになっちゃいますので、マジックアーチャーはもう攻めでね、もう攻めオンリーで使っていきたいなと思います。うわ嫌いだわそういうの、まあ、こういう感じの時に出して、オッケーオッケー、まあ、ファイボール打たれても左のタワーにはね絶対巻き込ます。うん、外れる、うい、来た、ウェイウェイ、これね残ってるのちょっとうざいと思うんですよ。で、これ延命していきますよ、僕ぐらいになると。で、ここで止めてあげて、いい、射抜く、射抜くよ、射抜くよ、君、素晴らしい。待って、勝てそうで、にやきが止まんにえ、止まんにえ。いや、俺のアーチャー読みが。いや、でも、オッケーオッケーオッケー。このマジックアーチャーには、まあ、相手5打つんですけど、まあ、さすがにね、外してこないよね。施設も使ってますので、これ辛いでしょ。これ、スケルトンきます。スケルトンプラス、うん、違う、君じゃない。いやでもマジックアーチャー、いくよ、いけいけどんどん、いけいけどんどん。これはコウモリがちょっと痛いので内側に寄せて、ん、え、勝っちゃうよ僕なんか。いやーちょっと来ちゃいましたねこれ。ちょっと待ってよお兄さん、これ調子いいな最近、本当にすげー調子いいっすわ最近。いやー気持ちいい。さあグッドゲーム。でも僕が6号の結構後半だったんで20もらえないんですよね、まあ、なんでまあ4位のままかなかなかなと思うんですけど、よしよしよしと。皆さんもうすぐねクリスマスですね、本当にクリスマス。ちょっとね買い物しないといけないんですよね。なんでこの後お家を出ていくんですけど、さあしかも66、まあ4位わかんない。しかもローカルで行くとこれね、しかも2位と結構大差ついていますよと。まあ序盤なんでね、しかも今シーズンあれだ、ロングシーズン、いやこれ頑張るのバカン。しかもこれ次勝ったら8は絶対もらえる、確定に演出きましたねこれ。いっちゃうよ、予想待ち時間9分。いやちょっとねクリスマスプレゼントね、考えてるんですけどむずいんですよねマジで。これ全国の彼氏彼女いる人たちに聞きたいんですけど、クリスマスプレゼントむずくないですか？てか、プレゼント僕ね、考えるの苦手なんですよね、なんか。わかんないじゃないですか、本当に。いや、なんかめちゃくちゃなんか無駄に考えちゃうんですよね。考えて考えて、ってなって、ただただ苦しい。苦しい、楽しいのは楽しいんですけどね、選んだりするの。ちょっとね、大変ですよね。考えるのは考えるので。まあ。この後ですね、ちょっとここ勝ってね、気分よくね、僕はお出かけしたいんですよね。さあお願いしますというわけで待ちましょうか。たさあマッチング、うわこれやったこの人多分ね、ヤーノアムウッドとかだったらちょっと辛いな。トルネ、いやゴレっぽいですね、ゴラーかなと。
ワイの嫌いなダークネクロを使っているのではないでしょうか君。違う違う、全然違った、ごめんなさい、ごめんなさいね。でも君ダクネ入ってるよね。うん、エリゴレダクネでしょ。まあ、多分ね、マジックアーチャー来るかな、ワンちゃん。射抜かれるとちょっと、おつらみんご。つらみんご。さあ、で、ワンちゃんザップからもしれないな。ディガーコーも逆再したいけど、一回待ちますか。もうちょっとね。はい。まあ、ディガーだけ飛ばしつつ、このマジアーチャーが、若干厄介で終わりますけど、オッケーオッケー。全然いい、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 全然いい。トルネウッドですね。承知いたしました。トルネウッド、ここでケツコウモリからのバルキリーでビードラゴン処理していく。さあ、そしたら自然とね、バルキリーコウモリのカウンターが、うわー、それはね、まあなかなかやりますね。ヒーラー来い、いや来るよこれ、いや来たー、ワイのワイの餌だ。しかも回復してくれるので、この子はね、ありがとう。これちょっと厄介なんで、ボムタワーで楽するんですけど、楽したらケツからエリゴレ展開されてちょっと怖いんですけど、2周目ボムタワー回したいですね。で、ここにディガー飛ばしてマジアチャトルネされた時用に、まあトルネキンギドアも許します。オッケーオッケー、いいいいいい、あー気合が足りない。これも一個同じですね。コウモリ、あれだ、さっきトルネ使ったわ、記憶力よいしょ。はいはい。で、ここでもう一回トルネを、学んできましたね。まあ、学ぶことは大事です。クラロワにおいてね。ここは一回マジアチャ出しつつ、ちょっとあれがねえんですよね、あれが。うわ、エリゴレ、エリゴレか。ゆっくり来たな。ちょっとやべえな。ちょっとやべえ。焦る俺。焦る自分。でもこれ、ちょっとね、溶かしたいですね。やばい、ボムタワーが処理されるとちょっとやばいですね。ボムタワーが処理されると本当にやばい、結構やばい。まあでも僕くらいになると耐える。いや、もうガチで勝ちにいきます。あのワンチャン無言。うん、痛いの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 僕。オッケー、ナイス爆破、ナイス爆破。いや、ここはね、行くしかない。こう行って、ディガーでこいつ処理しつつ、うわ、回復しやがるこいつ。やめろ、お前だけは連れてけ。オッケー、誘拐ナイス。あ、間違えちゃいってない。いや、ここ守れるかどうかな。さあ、勝負の時行きますよ、皆さん。うん、今度かい。なんか恥ずかしいわ、なんか。マジで。ディガーの位置もバレてますね。まあでも、ここで、ヤナムってマジア処理して、オッケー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 。このマジア、ここはね、美味しくいただけるっすね。うわ、やべ、2周目来た。これやべ。デブが2体嫌がる。やべ。デブ2体はやばい。さすがに。さすがにやべえけど、防衛勝てこのデッキ。いや、これ来たんじゃね？来たよね。俺来たよね。しかもマジックアーチャーが射抜いて、え？よっしゃー、来たー。待って、めちゃくちゃ調子いいんだけど、どうする俺待てよな、ね、にゃ。しかもこれさ、多分今2位なんだけど、次勝てば1位なんだよねこれ。え、いけって言ってる子、多分ね、これみんななんか言ってるけど、おめでとう言ってくれてるけど、え、これいけちゃうよねこれ。この流れ、ここで動画終わったら、お前はもう男じゃねえなって言われちゃいますよね、これ。行きまっか、行きまっか、皆さん行きまっか。さあ、残り9分ですので、まあマッチング時間を適当にお待ちいたしましょう。来た、マッチング来ました。ルーベン、ルーベンだ。世界トップ5に入ると言われている PS お化けプレイヤー、海外のプロですね。勝ちますよ、まあ、これに勝ってこそ世界1位ですからね。うわうわ、なんか嫌な、いや、あ、リガー、あれだ、間違っちゃった、これ。ん？違う違う違う、全然違う。俺の知ってるデッキじゃない。なんだこれ。アイシズ、ベビー、バルキリー？ん？何君？なんだこれ。スケラのナイトがバルキリー版？
もう一発イエーイ、カマフル、カマフル系バルキリーね。スケラの、え、ワンチャンね、スケラだったらちょっとね相性悪くはない。でこれ逆サイも振っていかないとねいかないんですよね。左飛ばしたいけどなんか出てきたら、うえ危ねえ。でこれ抜いちゃっていいかな。いやここ一回我慢しましょう。あの男はね我慢も大事なんですね。やっぱこれスケで集めつつ、いややるなって言われるとね嬉しいよ。グッドゲームと言いますと、でこれ多分タルババ系ない説ある。この人あんちゃんね、トルネフリーズですね。おおしゃな、おしゃれだな。また嫌いじゃないよトルネフリーズ、大好き。まだある俺も。スケラっぽいっすねトルネフリーズは。今ビードラあるんで、まあ、セッパコウモリでビードラ来てない逆側にディガー飛ばして、オッケーオッケー。でヒーラーできてきたらぶち抜くよ、来い。あーまあまあちょっとね、うん、いやちょっとねむずいな。これぶち抜いてもワンチャン逆サイにバルキリー、ワンチャン、あ、とかスケラだったらぶち抜かない。おお待って、やってるやってる。これは俺に世界一なれと言っているようなもんだぞ。優しいぞ。なんか今トルネ、そうなんですよね。でこれワンチャン逆サイも視野に入れつつ、おペッカだ。うわー、ここのディガーでウォールブレイカーを刺していく。いや待って、これあれだ、んワンチャンバルーンだったらやばいかも。あんななんか今大げさ叩いてたけど、バルーンだったらちょっとやばいかも。ボムタワー MA、 ボムタワーなんでやる気なくしちゃったかな君。うーん、うわ、まあちょっと、まあ、まあまあ落ち着き、焦るな。攻めすぎたらダメやで、攻めすぎたらダメ。これバルキリーウォールブレイカーするだけできついんだよな。で、あの2コスのスペルがないので、ここコウモリで、わあ素晴らしい。でベビーが何かにタゲ取ってからスケ出したいな。よしよしよし、オッケーオッケーオッケー。でフリーズか、いやそれはうまいけどボムタワーがやっぱ強い。あの結構ね無言になるかもしれないんですけど、そこは許してね。バルキリー冴えたらこれ止まんないよ。でここで射抜いていく。さあどっちを、どっちを守るルーベ。さあ端前ペッカワンチャンぐらいですね、相手は勝利をつかむなら。うわここね守ろうとしたら多分結構きついので結構攻めます。やなむけんな、やなむけんな、やめて。きたー世界一、多分だけどこの瞬間に2、なんか周りのやつがマルチに行って、あラット行ってやがるから1位阻止しちゃろみたいなことしてない限りは。あってこれ久しぶりだな、こんな序盤でもやっぱ嬉しいもんですね。さあ来ましたねグローバル1位。いやー最近ねマジで全然マルチ上がんなかったんですよね。まあ本当になんですけど、やっぱ序盤だとしても世界1位来るとね、いや嬉しいですね。いや本当に嬉しい、マジ皆さんありがとうございますといった感じでね、今日はねもうね、終わりにしようかなと思います。でまあこれが後編なんですけど、あのグローバル1位目指して、多分グロ19位ぐらいからなの、動画、前半の動画もね多分ありますので、ぜひねそちらももう上がってると思いますので、ぜひそちらをあの見ていただけると嬉しいかなと思います。よければねチャンネル登録と高評価の方もよろしくお願いします。ではねもうね、このままね終わりにしたいかなと思います。いやー久しぶりですね。はい、では、ご視聴ありがとうございました。ではバイビーのー。